周りの安全確認をしてから出てください。すごい早かった。はい、とても上手に隠れることができました。はい、それでは5分体験にお進みください。いってらっしゃい。はい、以上なんですけど、今日まで体験ができます。私進学のことは知らないふりで座っていてください。大人の方と、はい。こちらの方。進路6強の地震です。はい、石垣が作りました。